塁してチャンスを作っていきたいところですよね。先制して主導権を握りたいですよね。そうですね。低め見送っています。ボール先行です。インハイ空振り。4球目は何で来るか。切れてますね。2ストライク2ボールと追い込んでいます。次が5球目。インコース変化球決まりません。フルカウントです。さあこれで決まるのか。引っ張った。サードが取る。一塁送球アウト。ワンアウトです。打席には5番バッター中島。2試合当たりが出ていません。寺原、まずは先頭バッターを打ち取っています。初球大きく外れています。胸元をつきましたが外れました。ボール先行です。インコース決めました。ファウルになります。振り遅れてますね。低めの変化球は外れました。3ボール2ストライク。次が6球目。打ちました。一塁送球します。2アウトになりました。バッターボックスは6番ヨウ。昨日のゲームでは打点を挙げています。2アウトランナーありません。さあ初球は何か。最初は変化球持ってきました。ストライクです。得意のボールでストライクを取りました。アウトコースへ決めました。あっという間に2ストライクです。アウトコース外れます。さあ勝負してくるのか。変化球空振り。スリーアウトチェンジ。この回ジャイアンツ3人で攻撃を終えています。2回の裏0対0同点です。椅子に捕まるなどして安全な姿勢をとってください。大きな揺れが予測されましても東京ドームは地震に強い構造ですので。小宮山さん、まだ序盤ではありますが両投手好調のようですね。まあ、そうですね。ボールも走っているように見えますし非常にコントロールもいいですからね。ひょっとしたらこの後投手戦が続くかもしれません。初球空振りです。
高めのボール打ちました。打球は右中間へ、ライトが取りました。打順は1番に帰ります。バッター坂口、まずはワンアウトを取っています。初球は何で来るか、打ちました。これはどう、センターに抜ける。これで5試合連続安打、ワンアウトランナー1塁です。打席には2番バッター青木、先ほどの打席はセンターフライに倒れています。ヒットでランナーを1塁に置いています。まず何を投げてくるか、最初は変化球できました。ここはゲッツーを取るようなピッチングが理想ですね。そうですか。さあバッテリーどう組み立ててくるのか。内への変化球は決まりません。さあ追い込みました。まあ、臭いコースなら手を出してくれますから、インコースの食い込んでいくボールが思い切って投げ込めるかですね。なるほど。さあそういった配球で攻めてくるのか。変化球で空振りを取ります。ツーアウトになっています。バッターボックスは3番山田、前の打席ではフォアボールを選んでいます。ツーアウトランナー1塁です。初球は何から入ってくるか、いっぱいに緩いボールを入れてきます。ストライクです。さてこの山田どういうバッター。2球目打ちました。取ってスリーアウトです。ランナー出ましたがスワローズ得点には至りませんでした。0対0同点です。早めに両チーム点を取りたいところだと思うんですがいかがですか。そうですね、主導権を、ね、早めに取りたいですよね。さあどちらがその主導権握るんでしょうか。最初はストレートから来ました。外れました。高めに外れます。流しました。西浦抑えてワンアウト。バッターは8番キャッチャーでマスクをかぶっている小林。昨日はチームに貢献する活躍を見せました。寺原まずは先頭バッターを打ち取っています。最初は変化球できました。ストライクです。得意のボールでストライクを取りました。さあ2球目は何か。2球目も決まります。
見逃し三振、ツーアウトになっています。ピッチャーに打順が回って先発の菅野がバッターボックスに入ります。まあ、受けないにしてもね、球数投げさせるくらいはしておきたいですね。そうですね。さあまず1球目アウトコース、ストレートが決まっています。変化球を持ってきましたがわずかに外れました。これが3球目、引っ張った、サード取った、一塁アウトで3アウトチェンジです。この回ジャイアンツ三者凡退です。3回終わって0対0同点です。さすがエース、立ち上がりしっかりと0点で抑えてきましたね。そうですね、もう本当にエースらしい投球と言っていいと思いますね。このままこの投球が続くんでしょうか。これが1球目、高めのボール、高い打球右中間へ、ライト掴んでワンアウト。バッターボックス雄平、先ほどの打席は先制のチャンスだったんですがレフトフライに倒れています。まずはワンアウトを取っています。これが初球、最初は変化球持ってきました、ストライクです。外の変化球空振りです。ノーボールツーストライクです。変化球空振り、バッターボックスには6番大引き、先ほどの打席はショートゴロに倒れています。ツーアウトランナーありません。大きな変化球持ってきました、変化球外れました。さあ3球目は何か、高めギリギリです。ワンボールツーストライクです。これが4球目、ファウルになります。低め、打ちました、これはどうだ、破りました、センター前、ツーアウトランナー一塁。ご覧いただいています、ここはうまく打ち返されてしまいました。7番バッター西浦、
ヒットでランナーを一塁に置いています。最初は変化球できました。ストライクです。